はい、ガンチャンネルです。 GRS 来ました、とうとう。今回はこちらのね、車両の方を紹介していきたいと思います。去年の方からですね、だいぶ僕この GRS の情報を追って、実際ねこういうような形で出てきました。今後ね購入検討している方もいると思うんで、こちらをねちょっと今から紹介していきたいと思います。ではね早速 X とね、比較しつつ GRS の紹介に行ってみましょう。GRS と僕のね、ハイラックス X グレードですね、今比較していきたいんですけども、まずね僕の方は2インチほどねフロントを上げてるので、ちょっとね車高が高く見えます。で GRS に関してはこれがね今純正の車高となっております。だいぶね顔つきもやっぱり変わってきましたよね。ヘッドライトは Z と同じ形状のもので、ハイラックスも、以前の前期型と違って印象が変わってきたなと思います。今 GRS 横から見てみました。車外パーツだったりだとか、純正オプションつけられているので、標準とはねまた違うようなパーツがついてるんですけど、やっぱりねこのオーバーフェンダーとフォグランプにつながるデザインがね通常のと違うなと思います。ルーフの方にもねシャークフィンアンテナっていうような形でついているので、この辺もね通常と違うような形となっております。はい、今後ろから撮った映像ですね。僕の X グレードは、Z グレードのテールランプがつけてるので、こういうようなデザインになってるんですけど、基本的にはね X グレードは以前のねハロゲンのテールランプがつきます。それに対して GRS はこのね標準で Z と同じようなねテールランプがねつくような形となります。でよく見るとねハイラックスのエンブレムの下にこの GR ってエンブレムがついてるんですよね。で僕の X グレードは、リアステップバンパーがグレー化色なのに対して、 GRS はねグロスブラックでね塗装されているような形となります。で後ろの方から見てもね、シャークフィンアンテナがねすごい目立ってますよね。これも GRS の特徴と言えますね。今からね、細かく外装の方を見ていきたいと思います。ではね早速フロント周りから見ていきたいんですけど、やっぱりねまず最初に、目がいくと思うのが、やっぱこのグリルとトヨタレターですね。ここの部分がねすごい GRS の特徴なんですよね。ここの、グリルのトヨタレター横文字のグリルのエンブレムと、あと端っこにあるね GR のエンブレムがついております。でこれは GR 限定のね、グリルとなるので、 ZX とはねそもそも形状が違うものとなっております。これね結構かっこいいですよね。海外のねトヨタのロッコみたいなねカラードパーツにしたようなね形状となっておりますね。あと次はヘッドライトですね。このヘッドライトも Z と同じものと思いきや、実はねちょっとねカラーリングが違うんですよね。パッと見ね Z のものと同じに見えるんですけど、実はねインナーのここのパーツかな、ここのパーツがメッキではなくね GR スポーツはグレー化色となっております。なのですごいねこのヘッドライトが締まってるような感じに見えますね。これもね GRS の特徴で、あまり皆さんね気づきづらいところなのかなと思いました。フォグランプの形状とかもね、この GRS のオリジナルの形状となります。この GRS もね Z グレードと一緒でクリアランスマっていうのが装備されてますね。非常にね安全性は向上されているのかなと思います。オーバーフェンダーからつながるようなこのフォグ、このね結構アプローチがかっこいいなと思って見てました。で海外仕様と違って日本仕様はねフォグランプベゼルみたいなのはついてないので、こういうようなシンプルなね形状となっております。うん、かっこいいな。なんていうんですかね、この車体カラーが白なんで、白とねこの黒が相まってね車体がすごい締まって見えるような気がしますね。やっぱり Z グレードともまた印象が違うなと思いました。あとこの上のねガッツミラーがないんですよね GRS。 ガッツミラーがなくて、その代わりにカメラがついてるんですよ。標準でこのねエンブレムの下にカメラがついてますよね。フロントカメラ保安基準的に必要になるので、これがね標準でついてるのは非常に嬉しいポイントですね。あと実はこのサイドの方にもねカメラがついてて、このミラーの下ですね、ここにもカメラがついて、低速で走るときね周りの障害物がね分かるようになっております。パノラミックビューモニターが装備されているので、結構ね運転はしやすいと思います。次はねサイドを見ていきたいなと思います。まずこのフォグランプからね横につながるデザインのオーバーフェンダー、よく見るとねこの辺がワンポイントでねブラックに塗装されてるんですよ。以前のね多分ブラックラリーのフェンダーよりもちょっと厚みが出てますよね。見てもらうと分かるんですけど、結構ねワイドになってるんですよ。この辺もねやっぱり実車見ないと分からないところですよね。結構膨らんでます。で横の方にもこの GR っていうエンブレムがあるんですよ。
通常だとここにはハイラックスっていうエンブレムがあるんですけど、そのハイラックスの代わりに、ね、シンプルに GR というエンブレムが貼ってあります。冬なんでスタッドレスタイヤ履かれてるんですけど、標準だとね18インチのオリジナルホイールが装着されます。 GR の特徴でもあるこのねレッドキャリパー、ブレーキキャリパー、これがね GRS の特徴なんですよね。赤く塗装されたキャリパーに GR のエンブレムを貼っているような形ですね。おそらくキャリパー自体は一緒でカラー変更して GR のねエンブレムを貼っているだけだと思います。普通のハイラックスとね違うサスがついておりまして、こういったような形でねパッと見は同じに見えるんですけどね、仕組みがね違うようなサスペンションがついております。結構ねリフトアップする時も通常グレードとはまた違うようなね形でリフトアップが必要となります。こちらのカバー、こちらは専用のねグラスブラック塗装のものとなっておりますね。この辺も ZX とはまた違うようなね加色となっております。オーナーさんねオプションで作られたんですけど、この GR のねサイドバイザーの形状がめちゃめちゃかっこいいんですよね。なんか普通のと違ってて、こういうような感じで下にパッキンがついててね、雨の日とかでも車内に水が入んないようなね仕組みになってますね。この辺も結構考えられて作られてます。でリアウィンドウのスモークは、純正のオプションとなりますのでご注意ください。あと特徴としてこちらのねカラードパーツのハンドル、これ今までのハイラックスになかったものなんですけど、車体のね同色のものがついております。これも GR の特徴ですね。で下に降りてきまして、こちらサイドステップはね、ハイラックス全車共通ですね。でボディサイドモールディングオプションとなりますのでこちらもご注意ください。でリアに行きまして、フューレルリットカバーもパーツつけてますね。リアもね結構ねオーバーフェンダー膨らんでます。横から見るとわかるかな、こんな感じでちょっと膨らみを持っているので、この辺もねまたちょっと標準の ZX と違うような形状となっているのかなと思いました。テール周りの方も Z グレードと同じねテールランプがついております。でハイラックスのエンブレムの下にこの GR のエンブレムがついていると。でリアのステップのバンパーは、ブラック塗装、これもハイラックスのね初のね試みで装備されております。でリアの方に、バックソナーが装備されておりますね。この辺は Z と同じですね。後ろから見てもかっこいいな。リアゲートハンドルは X と同じものがついております。でオーナーさんねオプションで僕もつけてるハードトノカバー装備されてますね。リアウィンドウも、オプションのスモークを装備されております。やっぱ横から見るとかっこいいな、このアングルすごいいいですよね。で結構オーバーフェンダーついてるんで多少ねホイールとかね選ぶ選択は増えるのかなと思います。ではね内装を紹介していきたいんですけど、やっぱりね普通のハイラックスと違ってこの赤とね黒のコンビネーションがめちゃめちゃかっこいいですよね。ハイラックスで唯一電動で座席を上げたりとかねできるんですよ。ちょっとね初 GRS ね試乗してみたいと思います。で今僕隣に自分のハイラックス止めてるんですけど、10キロ未満だと